はい、こんにちは、レトルトと申します。今回は透明人間顔販売店というゲームをやっていきたいと思います。まあ、このタイトルだけだと一体どんなゲームなのかわからないと思うんですが、まあ、ゲーム説明文にはまあ、なんて言うんだろうな、ハロウィンとかの、お化けとかのメイクをなんかいろんな顔とか髪型とかをなんかね、いろんな組み合わせて作ろうみたいな感じのゲームと書かれているんですが、なんかどうやらね、実はそれだけではないホラーゲームらしくてですね、そういったなんかパッケージとは違った裏があるホラーゲームみたいなものすごく俺好きなのでやってみようかなと思います。ニューゲーム、大変汚らわしい現実ではございますが、顔の良し悪しは人生を大きく左右させるものです。まあそうだな、ただしイケメンに限るっていう言葉ありますからね。悲しい現実だ。ようこそ、私ハッティ・フェデーレの顔販売店へ。うん、透明人間だな。確かに理想の顔になりたいあなたへ、私たちは素敵な部品を提供いたします。自分の顔すら持ってないのに。おや、人間のお客様とは珍しいですね。あなたも自分の顔に満足できず噂を聞いてここへやってきたのに失礼だな。君十分満足しとるよ。俺十分満足してますけども、まあまあまあ、もうちょっとなんかね、良くなって、もうちょっと良くしてほしいみたいな気持ちはないにしもあらず、満足してますからね、十分ですけど。どのようなお客様でも大歓迎です。では、ごゆっくりとお楽しみくださいませ。もうどんなゲームなのか。おお、すごい。こちらは顔の編集画面でございます。右の、ああ、右があるね。右左ボタンをクリックすることで様々なパーツに切り替えることができます。お作りいただいた顔は SNS などでご自由にお使いください。これをアイコンにしていいの？それではごゆっくりお楽しみください。あ、これカーソルで動かすってことかな。ん？あー、これはあれなのかな、装飾品ってことですかね。じゃ、まずはちょっと俺っぽく近づけようかな。レトルトくんに近づけましょうかね。髪の毛の色とかないのか。レトルトくんに近いのは、茶色。なんか全体的に女の子な感じするけどね。茶色っぽい。なんか髪流れてんな、こっちに。これ結構近いかも。まあ、とりあえずこれにするか。目は十字なんですけども、これをさ、決めたらどうなるんだろうね。これだけだとなんかアイコンメーカーみたいな感じですもんね。レトルトくんの目は当然のようにないね、これ。ちょっと近いんじゃない？これ十字があって。少し近いですね。鼻は変えられないんだな。あ、よかった。口はなんかこうギザギザ感じ。あ、これいいんじゃない？これいいやん。あ、顔の色がある。味にすることもできるみたいな感じなんですかね。あー、白と黒ちょうど分かれてくれるやつねえかな。あー、まあこれかな、ピエロに近いのは。で、服はこれ結構可愛いけどね、なんかハリーポッターにいそうな。すごいな、なんか何個も用意してますね。はいはいはい。じゃ、とりあえず、いや、すごいな、遡るの。ん？あれ？あれ、帰れなくなった。どうした？あ、これは帰れる。あれ、服がもう変えられないんだけど。なんで？なんでだろう。おー、目が消えてる。これはこれでおしゃれ。シルクハット。あ、待って！いいのあるじゃない、マスク。もうなんでこれ変えれないの？これもしかしてさ、なんかこうやっててさ、動かしていくと、途中で変えれなくなるのか？このゲームの裏、あ！戻れなく、あ、戻れる。これ以上先はないよみたいな。なんか4つぐらい透明のなんか、ほら、3、4、パーツがあるってことだ。じゃ、これも、戻れば、あ、戻れる。なんかよくわかんないな。全然違う感じになっちゃったけど。全然感じ違うになってたけど、これ、セーブでいいの？ 1 個ずつセーブしてみようか。急に F1 カーが通り過ぎたな。おい。またのお越しをお待ちしております。どういうゲームなの？ホラー要素みたいなのどこにあるんだろう、これ。
え、何をしたらホラー要素が出てくんだろう。はい、ちょっと調べてきました。まあ、これだけだとさ、すごくまあ楽しいゲームではありますけど、自分のお好みのね、キャラクターを作るだけじゃないですか。なんかいろいろできることがあって、まずここの時計をいじると、なんか隠れていたやつが、出るらしいんだよね。ここの時計をいじると。出てんのかな？これ以上出ないな。あれ？動かせなくなったな。なんだこれ。あ、動かせる。なんか変なとこあんだよな。で、ここでアイテムのパーツが追加できたりするらしいんだけど、まあ、そこはまあ、とりあえずいいとして、このベルを鳴らせるんですよね。そしたら、お呼びですか、お客様。ここは何なんですか？こちらは、ハッティ・フェデーレのフェイスショップ、スーサイド商店街支店でございます。多いな。魔界の最先端医療技術を用いることで、痛みなく様々なパーツでお客様の顔を自由にカスタマイズ可能です。なんかもう最先端、未来の整形技術みたいなことかな。いわゆる整形外科でございましょうか。合ってた。代金気になるよね。これでさ、最後ね、あなたの魂でございますみたいなこと言ったらね、初めに言ってなかったってこれごねよ。代金はいただいておりません。何の得があんの？ただより得ね。ただより怖いもんないっすから。代わりにお客様が使っていた顔パーツをいただいております。そうか、元々の顔のパーツを奪われるんだ。なるほど、面白いな。荷物。着せ替え中のお荷物に関しては、すべてこちらでお預かりしております。荷物。音楽を変える。あ、すごい。シンキングタイム。おう。これいいじゃん。こういう音楽俺好きよ。終わり？ティーン。隠れたパーツについて。宿主の自我が強かったパーツですと、お行儀よくパーツ箱に入ってくれないことがございます。ところどころ触っていたら飛び出してくるかもしれませんね。恥ずかしながら、あまり新しいお店でございません。ボロが出てきてしまいますため、触りすぎはご遠慮願います。なんか触りすぎたら変になったりしてたんだよな。この世界、あ、ここで結構喋れる。やはりあなた様はこちらの世界の住民ではないのですね。昔友人の蜘蛛の魔女が自身の屋敷に人間を招いていたと話を聞いたことがあります。うん。噂通り何も能力を持たず柔肌質でとても賢そうだ。おっと、失言でございました。大変申し訳ございません。柔肌ですか。私、顔のパーツについて話す。最初の顔はお客様の顔を模造したパーツとなっております。もしご自身のパーツを再利用される場合は、そちらをご指定なさってくださいませ。その他のパーツはお客様から譲り受けたものやその方の模造品となっております。まあ、いろんなここのお店に訪れた人たちのパーツなんだな。またパーツを外したい場合は、おう、矢印をクリックすると輪郭以外は外せますので。え、矢印を、輪郭以外外れますので、パーツを外した場合ご使用ください。え、どういうこと？外せる。十字キーみたいなの別にないけどね。おうおう、びっくりした。また呼んじゃった。もっとお話しようか。おやおや、おしゃべりが好きなのですね。ああ、いえいえ、私も大好きですので、とても光栄でございます。一回外したいなと思うけど。でも一回ちょっと理想の顔みたいなちょっと作ってみる？たまに触れなくなるんですけどね。やっぱマスクだよね。マスクはゲーム実況者としては話せません。レトルト君の髪の色がな、やっぱ茶髪がいいんですよね、レトルト君は。なんとなくね。あー、女の子が多いね。なんかもう完全にバンギャだよね、これ。完全にバンギャですよね。少し病んでそうな感じがするもんね、これ。レトルト君、レトルト君。なんかどういった秘密があるのか、まだ想像ができないですよね。まだなんかおしゃれな感じっていう。やばいやばいやばい、ハゲちゃったよ。こうクリックしてたら出るかな。出るか。
おい、ハゲちまった。よかった。よかった。あんま右に行きすぎるとこれ危ないみたいなことなのかな。ちょっとここら辺の謎が、あまり理解できませんね。まあ、これかな一応。これようわかんないな。目はまあこの十字架あるやつで、口はあんま意味ないでしょ、もう。まあ、輪郭の色は、あ、もうこれこっち戻れない。ちょっと不思議なんだよね、このゲーム。で、この服がちょっとね、女装みたいに嫌なんで、シルクハットっていうか、スーツみたいなのを探したいかな。あ、これいい！これがちょっと一応レトルトくんってことにしよう。セーブして、ウィーン！チン！店長について話す。あなたですよね。私、実は昔、病院で医師を務めておりました。しかしながら、新しい勤務先で出会った虫族のデザイナーと知り合い、こういう世界があると知って、このお店を始めてみたのでございます。さっきも雲って話が出てたもんね。他のお店と比べると、まだまだパーツも少ないですし、個性的なパーツが多く、お客様にお気に召してもらえるかわかりませんが、私なりにじっくりゆっくりやっていこうと思うのです。まあ、なんかいい感じの小話だな。うん。お店。その虫族のデザイナーは、一度人間界に迷い込んだことがあり、そこから人間の技術を学び、持ち帰ったそうです。扉にからくりと魔法を詰めることで、扉先の空間を自由に交換できるという画期的な建造物を彼女だけが制作可能なんだそうです。うん。ちなみにこのお店も彼女に依頼して、小屋を改造してもらったものでして、ああでも開店すぐに人気店になるはずもないのないですので、お店が大きくなるまでその魔法のお披露目はお預けといったところでしょうか。設定が結構いろいろあるんだな。さらにお話、ふふ、申し訳ございませんが、私もお仕事をおサボりするのは従業員によくありませんので。いろんな従業員いるんだね、バイトくんとか。引き続き奇世界をお楽しみくださいませ。うん、なこと言わんと話そうよ。じゃあ他に触れるとこは、電話がある。あ、この張り紙は悪い顔と書いてある。あ、なになに、電話番号みたいなの出てきた。なんじゃそりゃ。待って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 。あ、電話マークで。あー、なるほど。ここで適当に、1111とか電話すると、アクセサリーパーツ、一点物のリボンが追加されました。おー、こういった要素が、あるらしい。あと、エンドロールの迎え方。エンディングがあるんだよな。ベルマークをクリックすると店長とお話しすることができて、ひたすら話し続けると店長自身の話やこの店の成り立ちなどを教えてくる。最後あたりは話しすぎ良くないのでしか話さなくなりますが、無視して根気よく行きます。あ、根気よく行くんだ。なるほど。あれで終わりじゃない。うん、まあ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 、店長あるのは知ってんだ、こっちは。根気よく行くぞ。腹立つ客だろうな。お、もしかしてなのですが、お客様はお客様ではなく求人の張り紙を見てお越しくださったのでしょうか。はい。おっと、それはそれは大変失礼いたしました。うちはどのような方でもスタッフに大歓迎でございます。早速ではございますが、こちらの契約書にご署名をお願いいたします。契約書にサインするのやだな。お、はいはいはい。これはレトルトにする。ここに来て名前を入れるとかあるんだな。違う違う違う、戻るってどれやんの。あ、これだ。まだこのゲームについて詳しく分かってない感ある。なんかおしゃれなゲームではあるけど。ご署名ありがとうございます、レトルト様。改めまして、ハッティフェデーレのフェイスショップにようこそ。それではあなた様の着せ替え作業をさせていただきます。従業員なのに。あら、新しい整髪店はここかしら。ようこそ
私、ハッティ・フェデーレの顔販売店へ。理想の顔になりたいあなたへ、私たちは素敵な部品を提供いたします。これ一番初めにあった顔じゃん。さらに今でしたら、大変珍しい人間のパーツを揃えております。どうぞ、ごゆっくりお楽しみくださいませ。大変珍しい人間の顔。俺の顔取られたってことだよな、これ。これが一つ目のエンディング。らしいんですよね。もう一つは、お、なんかおしゃれだな。ひたすらにおしゃれだな。他に、うつろな目と不満げな口を組み合わせるっていうエンディングがあって、クリックをかなりしないといけないが、両方を手に入れて組み合わせると怖いエンディングが見れるらしいんだよね。あ、左にあのウォンテッドの写真があったじゃないですか。それを再現する感じらしいんだけど、さあここから隠しエンディングに向けてなんだけど、これこの張り紙は悪い顔と書いてある。この目と口を再現すればいいんですけど、それをするにはこの目のアイコンをずっと左側にしていくと目がなくなるじゃん。でここをまだまだ連打をしまくる。はい。お、結構連打してるけど、あ、アイパーツ、うつろな目が追加されました。どこに追加されたの？うつろな目。うつろな目。結構連打したから戻るの大変だぞ、これ。今右に戻ってますよ。あった。うつろな目ってどれだ？うつろな目、これ、こいつの目だから、結構うつろに見えるな。どれがうつろな目なんだろう。どれもうつろに見えるけど。まあいいや、とりあえず口も、口もですね、左矢印をめっちゃやると不満げな口っていうのが出るらしいんだよね。でこの2つを組み合わせると怖い隠しエンドに行けるっていう。お、来た。不満げな口が追加されました。ちょ、マスク邪魔だな。もういいや、これにしとこう。これであの2つを組み合わせる。お、これ結構これじゃない、うつろな目って。髪の毛的にちょっとこれ、ちょっとこいつの悪い顔似てるよね、こいつの顔に。うん、これだろうね。口がなんつうんだろう、逆になんかへの字口みたいな感じの口を見つけるとエンディングになるらしいんだけど、一回戻んなきゃいけないな。多分この口、勝手に変わった顔。丸月丸丸日丸丸時頃、なんかすごい鳥肌。身元不明の若い女性の遺体の一部が発見されました。警視庁は遺体の状況から指名手配中のペケペケペケの四角四角四角の犯行だと推測しており、指名手配中ってあれか。他にも遺体の一部が発見されておりますが、頭部だけ見つからないとのことです。何これ、え、怖っ。え、あの顔にしたら、あの顔になったらなんか、え、なんか急に顔がニコって笑って怖かったんだけど。え、なんかないかな、どっかで。あの、解釈というか。いろいろ考察とかちょっと探ってみたんですが、まあ、なんか明確な答えみたいなのはなかったですね。まあ普通に遊んでいれば全然怖くないゲームなんですが、まあいろいろなところをクリックしてね、こう組み合わせるだけで遊んでたらね、子供とかも楽しく遊べるんですけど、こういうところに実は隠し要素があったりとか、まあこういう電話をかけれたりとか、
まあそういったところで、なんだろう、実は何かあるみたいなことを思わせたりするのがすごく面白いゲームっぽいんですけど、最後の怖いなぁ。まあ、好奇心は猫を殺すっていうことなんですかね。まあ、こいつが何なのかとか、ちょっといろんな解釈とか分かる人いればコメントとかいただきたいんですが、なんか怖いわ。怖い気持ちになりました。なんか明確な答えが示されるよりも、このゲームすごく怖い気持ちになるゲームだなと思いました。またなんか追加されたら、個人的にやってみたいと思いますが、ちょっと怖くなっちゃったので今回はこれぐらいにしておきましょう。ご視聴ありがとうございました。面白かった方、怖かった方、高評価ボタンを押していってください。今かなりすごく人気のゲームらしいんですけど、透明人間の販売売店、顔販売店でした。何なんだろう、最後にもう一回やってみる。ああ怖い怖い、やっぱ怖い。レトルトさーん。